境を越える花火。なんて素晴らしい。1979年6月16日、西ドイツボン市の人々の目は夜空に釘付けになりました。佐藤勲さんの率いる日本の花火職人集団による花火大会がライン川で開かれたのです。ヨーロッパにも花火の文化はありましたが、単調で芸術的なものとは言えませんでした。とりわけドイツでは色や形よりも大きな音を楽しむものでした。それがどうでしょう。目の前に次々と開く日本の花火の美しいこと、力強くきらびやかな色で描かれては消える幻のよう。この夜、日本の花火の美しさに誰もが魅了されました。1957年、秋田県大曲市で金物屋をやっていた佐藤さんは、地元の花火大会の実行委員になったことをきっかけに、花火の魅力に取りつかれます。私は花火の玉を買っているんじゃない。職人の才能を買ってるんだ。佐藤さんはこう言って、当時ただ花火を打ち上げる人として軽く見られていた花火職人を素晴らしい才能と技術を持つプロとしてもてなしました。愛想がいいとは言えず、お世辞も言えない性格の佐藤さんでしたが、花火職人との交流を積極的に続け、信頼関係を築いていったのです。1962年春、花火大会の実行委員長になった佐藤さんは、花火職人たちの励みになるようにと、通産省と掛け合い、優れた花火が政府から表彰される仕組みを作りました。また、当時の花火は美しく丸い形のものが良いとされていましたが、佐藤さんは必ずしも丸くなくて良いという常識破りの花火を実行委員会で提案しました。昔ながらの花火だけではなく、誰でもわかりやすく十分に楽しめるショーにしてこそ、多くの観客が呼べると考えたのです。ところが、そんな情けねえ花火はあげられねえよ。これまでの伝統が失われてしまうのでは。このユニークなアイディアに昔かたぎの職人や大会役員は大反対をしました。しかし佐藤さんは諦めません。自分の思い描いた未来の花火大会に大きな夢と可能性を感じていたのです。佐藤さんは金物屋の仕事を続けながら、全国にいる花火職人を一人一人訪ねては相談と説得を続けました。そんな佐藤さんの熱意が通じ、ついに頑固な職人たちも首を縦に振りました。佐藤さんがそこまで言うならやってみよう。1964年の花火大会、創造花火と名付けられた今までない花火にみんなが驚きました。花火ってこんな形も作れるんだ。初めて見たよ。すごく楽しいね。観客はリズミカルに打ち上げられる斬新な花火に見とれました。その様子を見た花火職人たちもほっと胸をなで下ろしました。喜んでもらえてよかった。もっと面白い花火も見せてあげたいな。創造花火のコーナーはその年から毎年行われるようになりました。作り手の花火職人にとっても腕やアイデアを競い合う場となり、今ではすっかり大曲の花火大会の名物です。その頃人気の落ちていた大曲の花火大会は見事に復活を遂げ、日本を代表する花火大会の一つになりました。1978年、大曲市の最上源之助市長が西ドイツボン市の市長を訪問しました。これをきっかけに世界20カ国が参加する翌年のボン市でのお祭りに大曲の花火が特別参加することになりました。大曲の花火を世界に知ってもらえるいい機会だ。佐藤さんは張り切って準備に取り掛かりました。そして全国の花火名人20人を率いて西ドイツへと乗り込みました。花火大会当日のボン市はすごい人出でした。なんと52万人もの人たちが
日本の花火を見ようとライン川のほとりに集まったのです。海外で初となった大曲の花火は大成功を収めました。これが話題を呼び、西ドイツの他の2都市でも花火を上げることになりました。中でも1987年の西ベルリン市での打ち上げは歴史的な出来事になりました。その頃のドイツは第二次世界大戦の影響で東西2つの国に分かれていました。ベルリンはそのシンボルとも言える街で、厚いコンクリートでできたベルリンの壁によって街が分断されていたのです。ベルリンの街には26年間も離れ離れのまま家族や友人と会えない人たちが大勢いました。大会前日の会見で団長を務める佐藤さんは言いました。ベルリンの地上には壁があるが、空には壁がない。日本の花火はどこから見ても同じように見えるので、西の方も東の方も楽しんでみてください。この挨拶は翌日の地元新聞にトップ記事として紹介され、大きな反響を巻き起こしました。そして大成功を収めた西ベルリン市の花火大会から2年後、平和を求める市民たちによってベルリンの壁は崩され、1990年、ドイツは一つの国に戻ったのです。